レビを見るときは部屋を明るくして近づきすぎないようにしましょうね。んだ。俺のライフは残り一つ。もしも俺の考えてることを勇気が分かってやってるとしても、勝負は勝負。そうだろ勇気。だからこのライフは守り抜く。守りに徹する。ドローステップ。フィールドにはブロッカーとなるスピリットはゼロだ。どうする激突を。このまま我が身を犠牲にして虫めずる姫君天正の生贄となるか、それとも決着。ジークベルムノバ対ラグナロック。メインステップ。エリマキリザードとレイニードルを召喚。続いてネクサス太陽石の神殿を配置。さらにマジックエクストラドローを使用。デッキから2枚ドロー。よし、続いて3枚目をオープン。ドローの数にこだわるか。守りに徹して望むものは。もっと来いスピリット。俺にチャンスをくれ。待ってたよノバ。待ち望んでいたものが来たか。さてどう見せてくれる馬神だ。残るライフを守るためにはもっとたくさんのスピリットをブロッカーとして展開した方がいい。ノバ、お前の出番はまだだ。さらに召喚イノニクソを2体、どちらもレベル2。見事に低コストのスピリットを並べたものだ。では来い。気づいているのか俺の狙いに。でもイカイオが見ている。この私を意識しているか。ターンエンドだ。マジックを警戒するあまり守るばかり。いつもの激しさはどうした。ライフが残り一つになれば慎重にもなるさ。赤のデッキに守りは不向きだ。守ってみせるさ。勝ちたいからな。果実のためにか。お前のためにだ。なかなか手応えがあるな黄色の戦士よ。久しぶりに本気を出せそうだ。僕はいつでも本気だよ。メインステップ優雅に前。戦いの化身大天使スピール召喚。おお X レアビューティフォー。頼んだよイスピール。君の魅力でこの不安の時代を癒しておくれ。このシルバーナイツ隊長麗しのヒャルマー・フォン・ベルガー、全力でお相手しよう。準備完了しました。あとはこのウイルスを大放流するだけね。やっちゃえ。ええ、いきますよ。アタックステップ。さあ
あ、始まった。セルジュ、モニターよろしく。かしこまりました。メインステップ、純騎兵バルドルをレベル2で召喚。さらに鬼人フィアラルをレベル3にアップ。アタックステップ、ダンの手札にはジークブルムノバが入った。奴が召喚されるまでにフィールドのスピリットたちも一掃する。これが俺の答えだ。馬神ダン。来るか。みんな頼むぞ。翼神機グランウォーデンでアタック。ヘリマキリザードブロックだ。君にとって最も辛い瞬間だな。全てはジークブルムノバのための大いなる犠牲だ。相変わらず言いたい放題なやつだ。鬼人フィアラルでアタック。武装スピリット鬼人フィアラルが疲労したことにより翼神機グランウォーデンがレベル2効果により回復。レイニードルブロックだ。翼神機グランウォーデン、もう一度アタックだ。ディノニクソブロックだ。力で攻めるばかりのバトルはあいつらしくない。そうだ、まるで俺だ。俺のようなバトルは俺の狙いに気づいているサインなのか。このバトルまだ終わらせてはいけない。ターンエンドだ。勇気の手札は2枚。マジックがあれば一気にとどめを刺す手もあるはず。今までのあいつならそうだった。やっぱり勇気は俺の狙いを分かっている。なんだ。見てください、こちらも。どうした、何が起こってる。艦内のシステムが乗っ取られていきます。ミサイルが発射準備に入りました。何、どうなってる。5番艦8番艦被弾、12番艦合鎮。地球人どもは何をやっているんだ。何者かによって電子機器が制圧されているようです。復旧急げ。しかしこれをどうすれば。この姿、やはり異界人のものじゃないでしょうか。では異界王サイドに連絡を取れ。原因はコアシステムにあるのかもしれん。人間の艦隊で問題が生じています。ハッキング成功です。やったわね。ケンちゃんのおかげよ。マイさんのアイディアの勝利です。ターンエンド。おお、マイさんはすごいだな。大成功よ。そっちは異界王のお城の近くまで来ただ。でも敵がいっぱいで近づけないだよ。地球の艦隊は沈黙できても異界の部隊はどうする。コアシステムまではウイルスの侵食を受けていないのでは。火山さんの言う通りです。セルジュさん、このデータをバイオレット号のコアシステム経由で流すことはできませんか。やってみましょう。火山様、しばしお待ちを。勇気が俺の狙いを分かっているならそうだという確信が欲しい。このターン、この1枚で場を動かすかどうかが決まる。ドローステップ。最高のドローだ。カードが俺の思いに応えてくれた。メインステップ、マジックリボーンフレームを使用。戻ってこいジークブルム。この局面で来るか赤き竜よ。さらにリザドエッジを召喚。そして舞い戻れ赤き稲妻の化身雷王竜ジークブルム召喚。紅蓮の星より生まれし竜よ、来たれ。超新星竜ジークブルムノバレベル2で召喚。太陽竜ジークブルムを転生。即コストはディノニクソーとリザドエッジから使用する。ついに召喚したか。ここまでだな、百瀬勇気。
ジークブルムノバの召喚時の効果発動。ジークブルムからの転生によりライフは5まで回復。命を生み出したか。恐ろしいスピリットだよ、まったく。行くぞ勇気。アタックステップ。超新清流ジークブルムノバでアタック。ライフで受ける。ジークブルムノバレベル2の効果。合計 BP1 万分のスピリットを破壊できる。 BP1 万のグランウォーデンを指定。ジークブルムノバはダブルシンボル。ライフは2つ破壊される。ターンエンド。ブルーストム様、まだやるんですか？まだだ。こんなに広いんですよ。2人だけじゃ無理ですって。頑張るのだ。褒美に世の X レアを全てやろうではないか。いくら X レアを積まれても2人じゃ無理。ほんと無理ですってば、ブルーストム様。ん？いや、2人だけではないぞ。手伝いに来ましたぞ、青の王。おお！メインステップ。そびえよ美しき鋼の城。鉄器をイグドラシル召喚。鉄器をイグドラシル召喚時の効果。 BP3000 以下のスピリット全てを手札に戻す。すなわちディノニクソーだ。無論君はそれを見越していたはずだ。鬼人フェアラルと純騎兵バルドルをレベル1にダウン。そして鉄器をイグドラシルを転生。緑の力、白の力、溶け合い大しく奮い立て。終焉の鬼神ラグナロック召喚。終焉の鬼神ラグナロックの効果。コアロックをボイドより置きレベル3にアップ。鬼人フィアラル、純騎兵バルドルをレベル2にアップ。コアを増やした。このタイミングで何を仕掛けてくるというんだ。アタックステップ。鬼人フィアラル行け。ライフで受ける。この一撃が君を倒すはずだったもの。そうだな。だけど俺はまだ立っている。純騎兵バルドルでアタック。フラッシュタイミング。マジックフレイムサイクロンを使用。 EP5000 以下のスピリット1体を破壊する。ターンエンド。このバトル先が見えたな。これでいいんだな果実。アタックステップ。大天使スピールでアタック。はい、ずいぶん粘られましたが、これで敵の撤退を勝ち取りました。さてどうかな。何？確かに我が輩は敗れた。しかし我が輩の敗北の暁には報復の名目で一斉攻撃の指示を出しておるのだ。卑怯だぞ。それが異界王のやり方か。やれい。大統領、現在敵はシステムダウンによって全艦隊が混乱に陥っています。では彼らは攻撃できないのだな。
マイたちが成功したんだ。何をしたのだお前たち。メインステップ、ピークブルムノバをレベル3にアップ。続いて太陽石の神殿をレベル2にアップ。アタックステップ、超新清流ジークブルムノバアタック。終焉の鬼神ラグナロックブロックだ。ラグナロックの効果により鬼神フィアラルが回復。相打ちか。太陽石の神殿レベル2の効果発動。おう、やるな赤の戦士。激突を持つ自分のスピリットが破壊された時、自分のライフにあるコア1個をボイドに置くことで回復状態で自分のフィールドに戻る。ジークブルムノバ、俺のライフで復活せよ。超新清流ジークブルムノバ、もう一度アタックだ。鬼神フィアラルでブロック。フラッシュタイミングメテオストームを使用。メテオストームの効果、相手スピリットを破壊した時ライフにダメージを与える。ダブルシンボルでライフを2個破壊する。シンボル回復したんだな。ああ、蘇った。うまくいってよかった。もう一度バトルすればシンボルを戻せるんじゃないかって思ったんだ。すまない。激突王男よ、実に見事な茶番だった。復活させたかったのは果実ではなく百瀬勇気の心。初めからシンボルを使うつもりなどなかったのだろう。見抜いていたのか。果実はもういない。俺はその事実を受け入れた。コアの光主としてこの世界を守らねばという使命感。今まで妹しか見ていなかったお前がここに来てようやく変わったというところか。ダンに一撃浴びるたびに俺は目覚めた。今なすべきはお前との決着ではない。混乱した世界の立て直しだ。できるかな。人間も異界人も全て私のものだ。おや、これは。どうしたの？残念ながらウイルスを送り出せてはいないのですが、コアシステムに突然異常が発生しています。本線の機能もシステムダウンします。待って、これはチャンスかも。うわー、どうなってるだ。おじさん聞こえる？うわー、舞様、そちらは大丈夫なんですか？こっちは勇気様のカスタムシップだ。そこらの量産艦とは出来が違う。じゃあ突っ込むなら今よ。奴らのシステムは使い物にならないわ。了解した。急速浮上、異界王の城に突っ込むぞ。アイサー。マザーコアがまるでもう一つの太陽だ。どうしてあんなことに。私の時代が来たのだ。いかよ。これは必要なことなのだ。異界グランロロという新大陸の存在価値を知っているのは俺だけだ。世界の立て直しなどいらん。
世界は今変わる。いかよああ助かったよユウキ。ズングリありがとな、ズングリ。ご無事で何よりでした。やっと果実を失った喪失感から解放されたような気がする。それは手札に残った最後の1枚だ。果実のカードか。どうして召喚しなかった？もう戦わせたくなかった。君には感謝している。いつ俺の狙いに気づいた？最初にライフで受けた時、シンボルの回復とともに力が湧き上がるのを感じた。その時だ。お前に目を覚ませと殴られたようなものだ。進化の時だ。超新清流ジークブルムノバはジークブルムから転生した時ライフを5まで回復する効果がある。残りライフ1でもノバの力で逆転だ。バトル始めようぜ。ゲートオープン開放。俺の短弾スタートステップ、コマを増やせよコアステップ、カードを切ってドローステップ、ここで回復リフレッシュステップ、アタックするぞ赤属性、コアを外すと紫属性、コアを増やすと緑属性、鉄壁ブロック白属性、マジック仕様の貴属性、デッキ破壊で青属性、今だアタックスピード召喚。いくぜギャラクシーステップ。目指せ最強のカードバトラー、ライフで受けのピンチはチャンス、俺のデッキは無敵だぜ、必殺コンボで決めてやる。目指せ最強のカードバトラー、レベル上げろパワーアップ、バトルに勝利してやるぜ、ライフを砕いて合言葉はセクシーノーギャラクシー。イカヨウがマザーコアを真っ黒にしちゃっただ。地球人も異界人もこのままじゃおしまいだ。コアの光主みんなの思いを集めた最後のデッキ出動。おいらもとっておきの1枚をダンにあげただよ。ダン勝つだよ。みんなもダンの最後のバトルを応援してほしいだよ。次回対イカヨウ最後の光主デッキいくだでアタックステップ。